こんにちは、キムカズです。気になるニュースとためになる話を紹介・解説していくチャンネルです。よろしくお願いいたします。今回は武田邦彦先生の雪がないのはいいこと、生活がしやすくなる、現在は氷河期状態をご紹介いたします。ではドライブしている映像を見ながら気楽にお聞きください。暴力団と言いますとですね、みんなが怖がりますし、反社会的団体つっても誰も反対しないと。それはどうしてかっていうと、人間の体を、乱暴されるっていうか、傷ついたりなんかしますからね。ですからやっぱりそれは非常に恐怖もあるし、そんなことなんですんの、なんで暴力振るうのってことになるんですが、しかしNHK っつったら悪いんですけど、他の放送局も同じですからね、NHK に代表してるんですけど、人間の心を壊すっていうのもですね、やっぱり反社会的行為だと僕思うんですよ。その点ではNHK を筆頭としてやっぱり反社会団体だと私は思うんですね。人間にとっては体を傷つけられるのも痛いけど、私なんか心を傷つけられるのも痛いんですよね。今日は軽い話題ですからそんなに深刻じゃないんですけど、そのうち深刻な例をちょっと挙げたいと思うんですが、今日は雪がないことは良いことだということでお話をします。ちょうど今北陸の富山に来ておりましてですね、富山っていうとこは市長さんもいいし、クローバーテレビで私と市長さんと私の対談をですね、載せまして非常に好評なんですが、素晴らしい市長さん、それでもともと立山があり、川があり畑があり、本当に住みやすいところなんですね。それにいい市長さんがおられたということで、富山市は本当に日本では一二を争う、生活に素晴らしいところですね。それで現在冬ですから、暗くこう雲が覆ってですね、今年は雪がないんですけども非常に寒いですね。私は名古屋から東京から今富山と来たんですけど、本当に寒さが身に染みます。しかしですね、雪はないんですね。今年は雪がほとんどないと。そうしますとですね、テレビ局はどういう放送をするかというと、今年は雪がないと、2つ言うんですね。スキー場が大変だと。それでスキー場の人にインタビューしまして、いや今年は雪がないから大変なんですよっていう話をする。それから次には今度は温暖化の人が出てきましてね、温暖化だから雪がないという話をする。これは間違ってますけど、温暖化っていうのは気温が低いことであって雪がないことではないんですね。普通の人は科学の訓練を受けてないですから、気温が高いと雪がないだろうとこういうふうに思うんですけども、雪が降る条件っていうのはいろいろあるんですね。上空の気温が、3度以下になることっていうのは一応基本的な線なんですけど、それ以外にですね、地表の気温が3度以下になることっていうことは、上空においては雨が雪になるという温度を言ってるんですが、それは気温と雪が降るという条件が一致した場合に限られるわけですね。だから温暖化ということと雪が降らないということとは一応別のことなんですが、それはいいとしてですね、雪が降らないというのはいいことなんですよ。テレビはほとんど悪いことというふうに放送しますので、皆さんも今年は雪が少ないそうですねってなんか心配そうに言いますけども、雪がないっていうのは本当にいいんですよね。青森の方にもこの前お会いしたんですけど、やっぱり雪がないと。雪国の冬ってのは本当に辛いんですよ。雪国の冬を経験した人は分かると思うんです。体が悪い、風邪をひいている。しかし、屋根の上には雪が積もってくる。それを屋根に登ってですね、下ろすのは一仕事ですね。屋根から滑り落ちて雪に埋もれてそのまま窒息死する。そういうことが山ほどあるわけですね。それじゃあ、本当に体の弱い老夫婦がですね、雪の重みで家がミシミシというとどんな恐怖心でしょうね。それお金がある人はお金で頼んで雪を下ろしてもらうということができますが、お金がなかったらどんなに、心細くなるでしょうね。お金があったってそのお金は最終的には自分が払わなきゃいけないわけですから、とっても大変ですよね。ですから雪国で雪が多いということは本当に辛いことだと、いうことが少しは心が優しい人っていうか、
他人の苦労が分かる人だったらですね、それがそう思うんですね。私がテレビのプロデューサーだったらですね、雪が少なかったら良いことだと、本当にじゃあ雪の少ない時に助かった老人なんかを取材しましてね、そして今年はどうですか、雪が少ないから雪下ろしがいない、本当に助かりますと、いうインタビューを取材いたします。それから道路の除雪も大変ですよね。今度道路の除雪にして雪がなかったらですね、テレビはどういう人を取材するかって言ったら、除雪を専門とする業者にインタビューするんですよ。そしたらその業者が「いや今年は雪がないから稼ぎがないんですよ」っていうことを言う。つまり雪がないことを悪いことだということを放送しようと思って、我々はそれにすっかり洗脳されてしまっているんですね。雪のない、もしですね日本海側に雪が少なくなったら、本当に日本海側ってのはさらに住みやすくなって、天国みたいになるでしょうね。本当にそう思うんですよ。冬の富山なんか来ますとものすごく魚が美味しいですからね。もう料亭の魚ばかりでなくてスーパーで買う魚も美味しいわけですから、こんないいとこってないんですよ。雪がね、富山はもともと雪そんなに深くないんですけども、新潟に行きますと雪が深いと。つまり僕らは頭の中ものすごく洗脳されまして、温暖化が怖いっつってますけど、温暖な気候っていうのはいつもいいことを言うんですよ。寒冷な気候よりか温暖な気候の方がいいんですよね。つまり現在の我々は第3氷河時代、地質学的には第2氷河時代、第3氷河時代、3番目の氷河時代にありまして、それの間氷期にありますから寒いんですよね。だから寒いから温暖な気候っていうのが求められるんですよ。温暖な気候という言葉があるのはそのせいなんですね。何でもですね、言葉っていうのは結構選択されて作られるものなんです。例えば、男性はですね、武田とかですね、池田とかですね、安倍とかですね、そういうふうに名字で呼びますね。これに対して女性は桃子さんとかですね、それから梅子さんとか、そういうふうに名前で呼びますね。これは男性は家を継いでるから、女性は別視されてるからっていうふうに、全然なんていうか知識がないって言ったら失礼なんですけど、社会的な、歴史も知らないっていうような人がそういうふうに言うんであって、生物学もですね、男性は一人一人は生きているかどうかはっきりしないんですよ。Y 遺伝子が継続するように、男性っていうのはおじいさん、父親、息子、自分、息子というふうにですね、同じ遺伝子を持ってるんで、筋で呼ぶんです。血筋で呼ぶんですね。ですから武田とか、安倍とか言って呼ぶんですね、名字を。ところが女性は一人一人が独立してるんです。一応一部ミトコンドリアなんかで共通部分があるんですけども、お母さんと娘っていうのは別に遺伝子がそういう系統があるわけじゃないんですね。なぜかって言いますと、子供を産むわけですから、もう非常に大切な、女性というのは本当に大切な人たちなので、人たちは失礼ですけど人たちなので、完璧に作ろうとするんです。ですから両親はできるだけ女の子は完璧に作ります。したがって一人一人が独立してるんですよ。つまり個人が独立してるのは男じゃなくて女なんですよ、実は。だから女は僕がクローバーって、今度少し名前が変わるようですけども、クローバーテレビで桃子さんとかですね、それから何か陽子さんとか、そういうふうに呼ぶわけですよね。ですから、この呼び名っていうのは社会的に男が家を継いでっていうんじゃないんですよ。なぜそう呼ぶかって言ったら、我々はですね、感覚的に男っていうのは親父と息子っていうふうにつながってんだなっていう感覚が鋭いんですね。それに対して女性は一人一人しっかりしてるなっていう感じで名前で呼ぶということなんですね。そういう点で温暖な気候っていうのが望まれるということは、やっぱり現在の地球が、氷河時代であるということをなんとなく感じてるんですね。例えば人間というのは温暖な時代に発生しましたので、人間が全く快適な温度、つまり裸で快適な温度っていうのは26度なんですよ。だけど普通裸ってことはありませんから、22度ぐらいが衣服を着ますからね、22度ぐらいが、それが家の中にいたりしますから、風が吹かないとかいろんなことありますので、人間というのは裸で外にいる時に26度が一番いいんですね。その意味で現在が寒冷なので温暖な気候というのがいい響きに聞こえるわけですね。で温暖化で危険だ人が住めなくなるっていうふうに、今日も NHK が報道するらしいですけども、これは補助金狙いで、
NHK はそういうことを報道しないと予算が認められないからっつって報道するんであって、別に国民の受信者のことを考えてるわけじゃないんですよ、全然ですね。今までの地球の歴史ですとですね、10度ぐらい変化すると厳しいんです、生物には。10度、大体10度ですね。ここ60万年も10度ずついろいろ変化して大きな影響があるんです。100年で1度ぐらいっつったらですね、一応100年間様子を見て、本当に1度ぐらい上がったらそこから準備するっていうんで、十分に大丈夫な状態であるということも指摘したいと思います。いかがでしたか？参考になりましたでしょうか？少しでもお役に立てれば幸いです。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。